神宝霊流祭を発動後、家団は剣棒術数状態に入る。通常攻撃は特殊な打破の矢に変化する。この矢は打破の矢に近い特性を持ち、与えるダメージは打破の矢の 156% かつ銃撃ダメージとみなされる。剣棒術数状態の継続時間は最大20秒、5本の矢が発射されると終了。こういう時は YouTube の動画が一番わかりやすいです。急がなくてもいいのよ。糸よ、工作せよ。この世はまるで彼のせよ。6万6万みたいな。なんか6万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 。何これ。ちなみにおすすめは何凸ですか、この2人。どっちも1。自分の問題を、いや問題はでも武器だよな。とりあえず武器引くか。いや2本は引いときたいけど、まずは工場だね。いや、ついに溜まってた分回ってきたな、これ。びっくりした。俺、こっち引いたんかと思った、今、俺。ちょっと、これに見えて、形が。マジじゃん!マジじゃん!そんな話してないって今。言うてまだ無料。これ無料5万通間違いない。一旦無料で1本ぐらい確保しといてもいいでしょう。はい、ちょっと待ってよ、これもう1本引くって考えたらこれ規定消えるやん1回。思ったけど、これ引かない方を規定した方がいいよね。つまりピンポイントで引かない方を当てなければいけないんですよ、一番最も効率よく武器を引こうと思ったら。ゴマの杖が3本になってしまったなら重ねればいいんですよ。何を言ってるんだ俺は。ここでまたゴマの杖、ちょっと待って、ここでゴマの杖引きました、ゴマの杖引きました、ゴマの杖引きました、ゴマの杖引きました。あるのでは。この俺のガチャは弱水を引くまで終わらないやん、だって。って考えたら、弱水にした方がいいのでは。これ5万やな。これ5万やわ。これ絶対5万。いや、5万読み弱水なんだよ。まず。俺ね、5万1本でいいって言いましたけど、あれ、嘘です。振りだったんだよね。ここで5万引くための。もう5万チャージ、弱水1本でいてーいうギャグをやると、見せかけて普通弱水1本、5万1本と見せかけて5万2本狙ったこの5万2なんだよ。マジで。よっしゃ来てる来てる、ん来てる来てる来てる、ん毎回不思議な気持ちになる。この創世結晶の画面に来るために。なんかこれ後でどうせ入れるし、6万一旦入れとくか。だんだん薄れてきてるんだよね、でも。6万円使った、6万か、みたいな。薄れてくるんだよな。昨日、ブルーアーカイブをやった時に、2000円で星さんが出ますって言われた時に、え ?2000 円たけぇ !6 万やって。こっち。目覚ませよ。このゲームに対する金銭感覚がバグってた、俺は。普通にコンビニとか行った時に、プレミアムお菓子みたいなのあるやん。大人の〇〇みたいな。えこれ258円高くねみたいな。原神でがおかしいんだよ。これつまり俺悪くないんだよね。お前らが全部悪い。気づいたらこいつなんか生活の一部に入り込んでるのがマジで良くない。さあこれ朝5時に日付変わって、ああ5時になったな、デイリーとりあえずやっとくか。なんか樹脂160、一旦樹脂これ濃縮して、あちょっと待って、濃縮しようと思ったら俺前回樹脂消費しようと思って濃縮5個作ってて濃縮することができない。じゃあ一旦この5個の濃縮をまず消費して160のこの樹脂1回4個やって、終わりがないよこのゲーム。えキャラクターがまた追加されるのか。イエラン生物絶縁。うわ、これこの前引いたライデン将軍もまだ俺強化してないな。ライデン将軍生物
絶縁結局何やってんのかって言われたら、無料で1円も払わなくてもこの重厚なストーリーがムービーが見れてって言ってるやつがやってること毎日ずっと、ごめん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 寝るわ、これだけ。あんなに、いやー、原神は素晴らしいゲームで無料で、あ、ゴミポチポチポチ、あ、ゴミ、あ、ポチポチポチ、あ、ゴミポチポチポチ、あ、あ、これワンチャンある、あ、あ、あ、鍵かけてワンチャン、あ、ティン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 、あ、ゴミ、あ、ゴミ防御力プラス16、あ、ゴミこれまさかの正解一発目弱水だったんだけど、誰がわかんねんその答え。皆さん今回はレベルの上限を100にいたしました。うわー、ずっと前から上限これマックス90って結構微妙な数字やなと思ってて、この100レベルに合わせて螺旋13層を追加しました。あー、お、え、マジフィッシュル出たんだけど、あれ俺フィッシュル6じゃないこれ、やったー、フィッシュル6だ、これはでかい、マジかよ、ふー気持ちいい、全然違うこいつの6、これあれ何章でしたっけ、あ、ジャクス引いたんだった、記憶か、いや、フータオから引こうかな、モチベになりそう、フータオを引いたという結果が俺のガチャを引くというモチベになりそう、うん、来い、この人ってローソンの店員さんだよね、ワンタップ2400円、マジ、え、俺このワンタップ2400円なのこれ、ローソン黙れ黙れ黙りやがれ、こじつけてきやがって、お前らあれだ、お前陰謀論系 YouTuber やぞ、お前らやってることマジで、だからローがついてるから一緒やん、やってること、B やってるやつ、これ B やってるやつ、ゆれ P、 ゆれ P 言うて、また微妙なラインのもうこのうんともすんとも言えんようなもうこの、はあ、この時間が一番しょうもねえマジで。いや聞いてほしい、多分原神やってない人も見てると思うんだけど、こんなにキャラ引いても仕方ないんだよね、実はこんなに育成できないの、なんか時間がかかるのよね、育成するのに。まず満足にちゃんと使おうと思ったら育成にすごい時間がかかるから、この毎回毎回新しいキャラクターが出るために引かなくてもいいし、引いても育てないの。俺もうアルハイゼン、もう効率化になってるの今、声優が浪人とかいう理由で観察させられたアルハイゼンキンキンに冷えてるの今、冷蔵庫に入ってるビールの何倍も冷えてる、ガチキンキンに冷えてるのね。なんならアロハイゼンを強化するための素材を集める地域すら解放できてないの。その間何をやってたかって、絶縁と金メッキを引き続けてたの。俺はまだ埋まってないから、順番待ちが強いの。先頭に80神子がいて、あのアヤトの生物がいて、ここにシャンリンの生物がいて、ここにアロハイゼンの強化、アロハイゼンの生物、アロハイゼンの武器強化、ここに並んでんのずっと後ろにバーってな。もうここら辺にまだあれもある、稲妻近くイズ、エンカノミア、そうエンカノミアクリアが今ここにある、ちなみにここら辺に、でちなみにそこにこの怪盗祭がこうやってねじ込んできて、いきなり先頭に、うわー怪盗祭やるかつで、ここリサのなんか衣装でこう突っ込んでくんの、毎回俺がなんかしようとすると、いまだに2個前のアヤトのパーティーの強化終わってない状態でアルハイゼンがずっとなんてガチガチに冷えてる中で、それでも引きたいんだな、歌おうと言えなんて言われたら、それで引きたいんだよな、だってなんか身構えてるけど確定じゃねこれ、ルーザーズランじゃね、頭がえぐい俺もう。美しい、素晴らしい。
原神何にも知らないやつにキャラクターのデザインを全部まとめて、この中で一番どのキャラクターが可愛いと思いますかってアンケート取ったら多分1位やん。あ、今からあの他のキャラクターを推してるあのオタクの人たちが、まるまるだろ、え、カオだろ、おい、カオだろ、始まるんで、あの皆さん温かい気持ちで皆さんのこと見ていただきたいなと思います。え、何なったんだろう、いや、言うと思うんで、あの温かい気持ちで迎えてあげてください。328 328? 最近腰行き過ぎじゃないか、マジで。いや、でもやばい、最近、最近なんかマジでやばくて、最近の俺の原神マジでやばくて、なんかね、力を求めるようになってるのはね、ほーパワーを求め始めてる。なんかイエランとかなんか普通に欲しいもん、俺。力が欲しくなって引きたいなと思うもん。これやったら、出ます。みたいな、ない。ジンクスみたいな。ポーズって何？ポーズって何なの？同じポーズ。お前らじゃあさ、スマホとかでガチャ行くときに、10回のとこ押してこうやってやってんの、お前。変態すぎだろ、普通に。もう一回。こうやってやってんの？星あの、ファーって光る前に、こうやってやってんの？え、痛いからやめた方がいいよ、それ。モンドの境界のてっぺん当たります。いいね、それ。マジで当たりそう、それ。有力情報来た。モンドの境界のてっぺん当たります。ガチくせえ、なんか。マジでありそう。人事を尽くして天命を待つ。これ、それだわ。人事を尽くして天命を待つ。俺はここで。し。目つぶっとこうかな。見なくてもわかる。うん、違う。水の匂いする。当たりです。普通に出んば。モデレーター番所で。モデレーターの人、すみません。この教会の上で弾いたら出るって言ったら番所でください。心臓の手のひらだろ、どう考えても。いや、マジ心臓の手でありますわ、これ。これあります、心臓の手のひらの上、心臓の手のひらの上、マジであります、これ。ガチ情報、これ技っぽあるな、ガチで。え、マジである、マジであるやん、ほんと。この国の神は普通に信頼できる人ではないので、ここで引くべきではないです。ガイアが落下死した瞬間に引くと手です。サクリファイスドローやん。ぴったり、え、ぴったり、よっしゃあ。イエランの声優浪人してたりしない？留年してるぞ。なんでそんなこと知ってる？一応ちょっとエピソードを調べてみよう。遠藤綾、日本の女性声優、山形県出身。高校卒業後に声優を目指し上京。現事務所の養成所パフォーミングアートセンターに入学し、留年を経て卒業。ちょっと待って、注釈6がついてる。いや、これあの、ウィキペディアに書いてあります、ちなみに。ウィキペディア、来歴2行目が留年を経て卒業。めっちゃ声優歴長くね？これ20年ぐらい声優やってない？この人。知ってるキャラいるかな？ミニーの声優だぞ。マジ？嘘でしょ？リーグオブレジェンズ、ソナ、2010年。ソナやってたのかよ。実はロールに課金してるもんだから大丈夫。何が大丈夫なんだよ。
苦労人だぞ。何でもありやん。苦労人で言ったらみんな苦労人やん。そんなちょっと一回ペイパルの残高見ようかな。全然関係ないけど結構減ってる結構減ってる結構減ってるかも結構減ってます。おかしいな。気絶するぐらいのお金が入ってたはずなのに結構減ってる。え、マジで何でもかんでもペイパルで払ってたんだけど結構減ってる。原神もロールも何もかもペイパルで、あっパッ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 、あー原神の金ある、やばい、パッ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 、結構減ってる。優香気絶優香気絶中ビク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 。ゴパル杖何本引いたんですか。え、さ、3本です。こんなおもちゃ何に使うんですか。3本目のゴマの杖持ってこれ何に使うんですか。気絶してるから今のうちや。うわー引きてー。本当にこのままいったら人生破滅する。ほら遠藤綾の旦那が浪人役やってるぞ。いつかやめときだ。来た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 、タレコミが。遠藤綾夫これみんなちょっと岸からの記事見つけたわ。ほら、けしからん記事見つけた。遠藤綾の旦那中村ゆうちの関係、子供について3の1ミニーマウス。これ何言ってんの。ミニーはミニーだよな、みんな。ミニーはミニーだよな。天然なの、このサブセクションみたいな感じでミニーマウスって何。いかがでしたか。くそ、この世に騙された。純粋な自由なんてないんです。あー、ちくしょう。風さん力が欲しい。力が、力が欲しい。バカみたいなダメージで脳みそを溶かしたい。あ、6万ダメージが連発したい。いや俺ね、今日行く前に嫁に聞いたの。何の配信しようかなって言って、例えばカチャ来てるじゃんって。そうだよ、フータオとイエランだよって言ったら、イエランの貫突ってめっちゃ強いらしいね、なんかもう原神つまんなくなるらしいよって。じゃあ引きたくないのって言ったら、引きたいって言ってた。じゃあ欲しくないのって言ったら、欲しい欲しいだろうが。力がすごい。俺の質問は簡単さ。いつも大変な毎日を過ごしてるし、夢の中ぐらいはスライムになりたいんだ。一体どうしたらいい。意味がわからない意味がわからない。スライムになりたいと思いながら寝ればいいんじゃないですか。そういう夢をたくさん見てきたから、オイラなら答えられるぞ。はい、もう役に立つと聞きた。ついに最初にオイラがなったのは風スライムだ。その時は冒険者の矢に撃たれて一晩中空を飛んでたぜ。それ地獄の夢じゃない。普通に2回目は草スライムだな。めちゃめちゃスライムになったことあるやん。子供たちに大根だと思われて頭の葉っぱをちぎられたんだ。すごく痛かったぜ。夢のプロとして呼ばれてるのかこれ。3回目は氷スライムで料理人に捕まってキンキンに冷えたジュースにされた。4回目にようやく強い岩スライムになって、昔オイラをいじめたイノシシに復讐しに行ったんだ。でも結局そいつが仲間を何匹も連れてきて散々じゃねえかよ。ちなみにアルハイゼもキンキンに冷えてます。やかましいよ。例えるなら三日三晩お腹を空かせた放浪者がエネルギーの補充にご飯かケーキかなんて気にしないのと同じことだ。オイラが誰のことを思い浮かべてるのか今のでわかったか。うまくね、今の。うまくないだ、めっちゃ似てね。どうして現実でその新鮮な感じを見つけようとしないの。マジレス、マジレス、マジでマジレスじゃん。仕事をしないとモラが稼げないからですよ。おお。俺だって毎日釘を打ったり木を切ったりなんかしたくありませんけど、家には養っている家族がいるんです。そうだよ、配信してんだから。俺ビジネスだから、俺のこのツイッチ配信も。これを考えた時、自分の生活がつまらないことで埋め尽くされているのに気づきました。自由な空間なんて全くなかったんです。配信はでも結構自由かも。俺がやりたいゲームをやりたいようにやって、お金をもらってガチャを引いて、ゲームからもお金もらって、最終的には
その金でさらにガチャを引いて、ガチャを引き続けないといけないってことか。俺もあなたはすでに閉じ込められている。ガチャに閉じ込められてるのか。俺どうすればこのループから抜けられるんですか。無限に貫突を強いられる。貫突このループに。私はどうすればいいか助言することはできるわ。金槌を変えてみてはどうかしら。金槌を変える。金槌を変える。マウス変えるってこと。そういえば今使ってる金槌ですがしばらく変えてませんね。まあ、確かに最近ずっとこのマウス。ぜひ変えてみて。ついでに金槌に好きな装飾や毛皮、皮などもつけてみるといいわ。スーパーグライドとか。最後にソウル変えろってこと。自分の子供の名前も入れてみなさい。自分の子供名前。ちょっと子供いない。仕事に対して意欲が湧いてきました。湧かないけどね。新鮮味は生活の中における些細な物事。新鮮味。あなたは鳥や魚になる必要はないの。感動する必要はないんですよ。頑張って日々を過ごしていけば、あなたの大切に思うすべてがあなたの幸せの源になるわ。なるほどね。さすがのヒードだな。いつも問題の切り口を見つけるのがうまいぜ。回せってことだよね。つまり私もあまり理解していないの。は？え？私がああいうアドバイスをしたのは他の職人が同じことをやっていたのを見たから。彼は疲れを感じるとグリップにある名前を見ていたの。彼の顔には笑みが浮かんで、とても驚いたわ。きっとそれは彼にとってとても大切な人の名前だったのかもしれない。マウスに嫁の名前書こうかな。ガチ天才じゃんこいつ。